ランの皆さん、こんにちは。ジュリエットの舞子です。ユミです。ハミです。さて、はい、ニューシングル、もっともっと君を教えてよ、発売しました。イエーイ、ありがとうございます。この曲の聴きどころ、じゃあユミ。はい、この曲はですね、大好きなあの人に、まあ、彼氏でも好きな人でもいいです。やっぱり好きになるとこう不安な気持ちがどんどん同時に募ってきたりだとか、逆にもう質問攻めしちゃったりとか、やきもち焼いたりとか、いろんな感情が湧いてくると思います。でそういう女の子心をキュッと詰めた曲になってます。はい、そして、はい、カップリングに収録されているさよならという曲なんですけども、はいはい、これはですね、完全に名前の通りお別れソングを書きました。これはですね、やっぱり付き合ってると喧嘩して、まあ、別れようよみたいなこと言っちゃうことってあるじゃないですか、うん、で別れたり結局まだ戻ったり、はいはい、別れて戻ったりって、はいはい、繰り返しちゃうことってあると思うんですよ、はい、すごいね、なんか同意してくれて嬉しい、ね、あるよあるよ、女の子あるよって本当にありがとう、うん、で、まあ、そういう時にまあ、やっぱりその繰り返してても先がないなっていうのに気づいて、大好きだけどやっぱお別れしようっていうふうに決心した女の子の気持ちです。まあ、会いたいけども会わないっていう決意の気持ちを込めて書いたので、まあみんなの経験とも重ね合わせて聞いてもらえたらいいなと思います。はい、さらに8月25日にはセカンドアルバムリアルリリースします。はい、はい、まあ、まだリリースしたシングルの春ラブ、春ラブ2、23時45分、そしてアルバムに収録されている新曲など盛りだくさんです。はい、おすすめ曲ってあったりします？おすすめここで言います？何言ってんの？もう本当にね、今回は本当にでも前回のラブと全然違った色をまた今回は出してるじゃないですか、はい、ちょっとこう楽しい幸せなだけじゃなくて、自分自身のインナブの影になってる部分が出てるので、やっぱり絶対そういうのって、まあ、思春期の女の子もそうだし、例えばコンプレックスっていう曲があるんですけど、やっぱり私自身もすごいコンプレックスがあったし、今でもあるし、そういうのを聴いてどんどんコンプレックスって悪いことじゃないから、思ったことでもっともっと綺麗になっていけたりとか、そういうのを共感してもらえて聴いてもらえたら嬉しいなと思います。はい、またぜひ、全曲解説も続き、おお、またあれか、伝説の、しちゃう伝説の、伝説のあれか、大陸のね、みんなが待ってるから、もうやるしかないね、プランも渋谷総選、うわ渋谷系ですから、やってください、お願いします。はい、ぜひやってみたいと思います。はい、そしてですね、今回も恒例の骨動画も公開します。はい、骨動画、問い合わせもあるみたいです。うわ、マジで聞いてないよそれ、すごい、マイコさん言ってくださいそういうの、いや、初めて聞きました。パチパチ。そうですね、今回ももちろん、ちょっとごめんごめん、はい、今回も何ですか、このね、はい、新曲もっともっと君教えてよ、はい、歌う時のコツ動画を、はい、はい、撮っていくので、はい、ぜひぜひ欲しいなと思うんですけれども、はい、このコツ動画はですね、 PC メルマガ会員の方だけが見れる特典です、はい、うん、なのでパソコンの方のメルマガ会員にならないとダメなんですよ、なので今すぐ登録してみてください、無料です、はい、まあ、コツ動画を見てこっちで練習して、で大好きなあの人の前でこの曲を歌って彼氏にしちゃうみたいな、長いね、はい、ただで登録して彼氏ゲットだよ、すごいじゃん、すごいって、すごい、ぜひおすすめします。はい、はい、ということでジュリエットでした。バイバーイ。